どうもエルザです。それではゴーストオブツシマやっていきたいと思います。さて今回は、とりあえず下の方に進んでいきたいんで小松、そうだね、ちょっと小松通って下に行こうかなと。でちょっとねパッて見てたら近くに未踏の地があったんで、そちらの方に行ってから向かおうかな。ちょっとね、メインも進めたいのもあるんで。さあ、未踏の地。なんだろうね。何かあるかな？あったね。狐の巣。また君か。教えて教えて。意外とあの未踏の地は大事だね。あれ？狐さん？狐さんどこ？あ、いたいたいた。こっちの方が早かったか。教えて、キツネさん。ほうほう。あ、近っ近い。ありがとうございます。ありがたや、ありがたや。おお、枠が解放。あと2つだね。あ、やっぱ、そうだね。そんな簡単に手に入るわけないわな。さあ乗って、じゃあ下向かいますか。多分道順たどってたら小松の鍛冶屋、鍛冶屋あるのか。この先火の神を祀る、梅の宮神宮神社か。山門に入ることを許す。なんだなんだ、寄り道がしたくてたまらない。ん？下は特にって感じだね。まあ絶対こっちではないだろうなと思ってるんだけど、まあ、ちょっと行ってみたいよね、せっかくだし。なんか燃えてたね。お、神社。これは？ロケーション的に。でも火がある。うわ、燃えてる。マジで。めちゃくちゃ燃えてるじゃん。お侍様、ここを通ってはなりません。なぜ？なぜ通るとダメなんだ。あれ、話しかけない。え、どういこうか。武士と知っていながら俺を止めるのか。どういう了見だ。私の役目は神社を守ること。この戦が終わった後、神のご加護を再び求めて、民が詣に来る時に鳥居がなくては困るでしょ。今こそ加護がいる時だ。そうですが、社への道は険しく、私も一度参ろうとしたところ、途中で死にかけました。俺ならたどり着ける。火のぼりも崖のぼりも得意であったからな。もし社まで行けましたら、島のためお祈りしてご符をお持ち帰りください。身につければ御身をお守りくださるはずです。故郷のため役立てよう。助かった。そして後ろから火が差すね。対馬にある鳥居は全て神の社へと通じています。ご符もそこで得られることでしょう。じゃあちょっと強力めな護符が手に入るのかな。石川先生は生きておいでなのだろうか。お、先生ね。それはあの最初見た時以来見てないもんな。あ、はいはい。お、すげえな、ジン。あ、それはちょっと欲しいっす。物資はね、もう取れるもん取っとかないとね。
天狗並みやな。さ、通り抜け。まあ普通じゃ無理だな。あ、ソロによる。やらしいね、こういうところに素材置いてあるのはね。ほっ、こっちか。しなり方が嫌だな。さあここまで来たが、トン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 か。ちなみにこっちは、あーなるほど、降りるときはこっちね。よし、物資はなし。いやいや、不器用すぎるだろ。こっち、まあ特になしか。見えません。よし、さあ反対側来た。お、桜。あの桜綺麗だね。あ、ごめんね、母上。こっちは？あ、特になし。あ、あったー。やらしいねー。さあ、手を合わせる。いやー、ロケーション最高やねー。家具止めの護符、火の神の護符。ほう、半分以下になるとダメージ量が増加する。わー、すげえな。もう完全に火力だけ。さあ C 材を1個ゲットと。だからこういう後ろに置かない。あ、なんかあったね。そこにもあるっていうことは、こっちから行けるってことよね。あー、戻る手間考えると、この木を使っていけるのではねえか。あ、危ない危ない。いいね、いい感じに鼻が手に入ってるのは助かる。何に使うかはよく分かってないけどね。あれ、巫女さん、巫女さんいないね。じゃ、ここだね。小松の鍛冶屋に向かいますか。そう、小松の鍛冶屋。もうこの拠点。まだ来るべきではなかったか。んで、この辺りにユナがいるらしいけど、あ、ここだね。だけは一人前の臆病者なんだから。金はやったろ。まあ腐った酒売ったのは悪かったけどさ。怯えながら暮らしたんだ、一月も。一月も借りは返しな。タカが待ってんだよ。あいつのことはもう諦めろ。うまくいかないって。救ってみせよう。例のお侍、酒井仁と申す。これはこれは、失礼しました。あっしは検事、信頼と安心の当時で酒売り。
そんで島一番の山師高を阿佐浦から助けるのに手を貸してくれるんだってさ。あそこは猛虎だらけ。村を乗っ取られたか。あの壁を越えるのは難儀だな。実は酒の運び手は入れるんだバカ言うんじゃないよ。酒を用意しろ。道すがら策を練る。まずは一杯やりましょ。ゆっくり策を練って。ほら行くよ。結構なお調子者な感じがするね。さあ、陣の道、砕けた杖。土かな？村に近づいたら、荷車に隠れてください。荷を改めぬのか？ご心配なく。何度も何度も届けてますからね。足の酒が口にあったようで。もっとよこせ！でもうるさいのなんの。敵と商いをしておるのか。死にたくなければ酒をよこせって脅されてまして。そうか。支度できたなあ。本当にやるつもり？タカのためだから。まあ金には困らんだろうが。アザモウラはどのようなありさまだ。歯向かったやつは殺され、生き残ったやつは捕虜にされるか下人にされるか。タカを見てないんだね。ああ。でも火事場で働いている奴がいるって聞いた。きっとタカだ。二人は知り合って長いのか。アホな子供の頃からさ。酒を作り始めたばっかの時にこいつが初のお客。飲めたもんじゃないけど安かった。しばらくはタカにも手伝ってもらったんですがね。あいつはどうにも口車に乗せられて酒をやっちまうんだよ。ただでね。気前がいいというか、なんというかね。二人とも早く荷車へ。小勢だな。任せろ。やめてくれ。タカに会えなくなる。頼むよ。わかった。さあ乗るか。いやいや、てかあまりにもゴリ押ししすぎや。構えて。荷を調べられるかも。話が違うではないか。様子が変だ。いつもは門のところにいるってな。直すぞ。直す。ほれ酒だよ。酒か。ほら行け。もうすぐですよ。今の叫び声は。いいから黙ってて。タカも同じ目に遭うかも。腕のいい鍛冶屋ならば傷つくこともわかろう。わからないだろう。そろそろです。静かに。いやーなんかやばそうだなここ。さあアホはどっちかっていうのがここでわかるんだけどね。もうこの拠点。まさかうまくいくなんて。浅間浦。もうひどい。きっと誰かが兵を怒らせたんですが、村の半分が焼かれてる。はあ、ひどいことを。ひとまずお別れですね。兵に酒を飲ませ気をそらせろ。やってみましょう。無理はするな。酒井様もご分を。タカが待ってるよ。行こう。終わったら村の外にある辻で待っとります。じゃあ僕は物資集めから。さてできるだけ隠密で行く感じかな。見晴らしの良い場所を探すぞ。こっち良いか。万が一にも敵に見つかったら。俺は死ぬんだろ。分かってる。そっちね。なんかねめっちゃ見られるのよね。さあこれで隠れれた。この
見て、門のそば。ほう。門のそば。あれが一人の頭か。クズめ。あやつ、捕虜を品定めしておる。鷹のところに行くかも。おうぞ。竹月中。あそこ。さあ上行って屋根伝いだったら OK みたいなこと書いてあったもんね。え、ちょっと待った。それは予定外。でおー、行ったね。タカゲンサガ、ベーゲンシャタ。ザノイントン。きっとタカは無事だ。肝が小さいから。行くぞ。闇討ちできるが、一人のみだな。すまんな。はあ、上か。さあ、ちょっと、ああ、上の登れない。誰が芸人になどなるか。ああ、登れない。いけないか。ああ、上は見失ったか。上から行ってた方がいいね。でもほぼほぼ一緒じゃん。あいつら。で、さすがにあれはいけぬか。だね。さあそこ、なんか出てきたね。おい、どうした。鍛冶屋のタカという男、手を抜いてるぞ。粗悪なものしか作ってない。やはりね、タカがいる。他に鍛冶屋がいない。わしだって鍛冶屋だ。それにあいつより腕がいい。二人分の飯はない。だからタカを殺す。だがお前も気を抜くでないぞ。あの野郎め、タカがやられる。さあどこに向かっていってるのか。兵が大勢おるな。一人を見失う。先にタカを見つけないと。ユナ、離れるな。抜け道を探す。抜け道か。抜け道ある？チュンハロー。テントウェイ、アイシュー。ヒッツァサムライ。あげられたね。借りる前に来てくだされば。そしたら、むずいね。あ、どうした。二人は行った。すまんな。
そこは OK。 あとはこやつか。いけるか。お、大丈夫。さあ、すまん。あと二人そこいる。ちょっと上行くか。これは屋根伝いはいけんな。一応降りて、一人だ。まあ、あげられるよね。人売りが意外と進んでなかったってことか。待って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 、もう場所が悪すぎる。サムライ、そうだよ。いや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 、ちょっと待った。その場所はちょっとやばくないかい、復活にしては。ネギも発信だ。注意をさ。あぶの。これは登れない。休ませてくれ。だから。やめてくれ。姉さん。タカ。何もされなかった。怖かったろう。すぐに立つぞ。無理だ。どうせ捕まる。逃げられやしない。この人は社会人、守ってくれるよ。タカ、信用してくれ。力を借りたい。励んでみます。さあ、なんだかんだオッケーだね。ではそこから出るぞ。いや、マジでムーズ。ムクロが見つかった。殺される。隠れましょう。いや、進むぞ。あそこ登れそうだ。どれ？お、それ。じゃあ、お先。すまんな、タカ。先行くわ。これからどこへ？ケンジが辻で待っておるはずだ。あのケンジが？村から出られていたらね。さあ、四つ陣でケンジに会えと。あ、なんかいる。さすがにこの数は厳しいだろう。よし。いやー、戦うこともできるわけか。お、やばい。倒したくはなるねー。ちょっと待った。上、いやー、もうどこそこいるな。
これはやばいね。あそこいる。ここ？いや、これは降りれるだけか。お、そこでいいね。よし。もうちょいだったね。さあ、ケンジいるのか？まだ、こっちに来ますよ。草むらに入り、身を隠せ。ケンジだよ。タカ、やったな。つけられたか。いいえ、でももう家には戻れませんね。あちこち猛虎だらけです。さあ行くよ。アザモ裏から少しでも離れよう。さあ、これで無事タカは救うことができたね。夜明けから猛虎を見てない。撒いたみたいだ。行き先を決めねばな。この先で伊豆原を見渡せますよ。疲れたか。酒が飲みたい。あと眠りたい。酒ならいくらでもあるぞ。タカ、寡黙だな。死なないんだってことがまだ信じられなくて。酒井様、助かりました。でも姉さんとはどのように？命を救われたのだ。俺と同じですね。弓取りの丘。さあ、着いたかな。もう体がガクガクだ。小松は山の向こうだよ。火事場がある。ええ、島で一番の。あの火事場を使えば城の壁を越える道具を作れるかもね。タカ、どうだい？もちろん、ご恩に報いるためなら喜んで。ありがたい。タカ、ケンジ、少し休め。すぐに立つぞ。気分はどうだ？タカが無事で安心した。弱っておるが、小松までたどり着けそうか。飯食って寝りゃ元気になる。アザモ裏にはまだ捕虜が残っておるな。助けに戻るつもり？村から猛虎を一掃せねば。そうだね。お主らは小松へ、俺は後から向かう。ジン、ありがとう。さあ、火を起こせ。クリアだね。砕けたついゲットか。いやー、弟を救うのはできたね。いや、強かったっていうか、見つからないの難しいね。さあ、噂が広まる。さまよえる侍か。お、体力増加するんだ。猛虎で溢れておる。戦えば野犬のように囲まれてしまう。奴らを寄せつけない手はないだろうか。お、あ、区内。R1 を近くの敵にクナを投げると、当たった敵はよろめき状態になる。おお、すげえ。飛ばすのに向いたモロ刃の表具、敵の胸を突き一息に仕留める。はあ、一つ増える。隠し刃。一撃もありなのか。区内の鉄ハウ。鉄ハウは？おー、爆弾か。あー、煙だ。鳥持ち。鳥持ちは、あ、爆弾ね。はいはい。鈴か。鈴はいいね。そうだね。今2あるのか。ちょっと刀脚数増やしておいて、型はいいかな。
捨て身。はいはい。ため切り。ここ鍛えていきたいね。この探索は風が吹く。気力の風。猛虎か。呉服の風。装具の風。はあ、この辺り。いやー、そうだね。ちょっとどっかのタイミング見てだね。飛び道具。あ、そっか。区内手に入れたからか。獣の皮いるのか。はあ。まあ、そりゃ飲みたくなる時もあるよ。で、まあ、なんだかんだ下まで来て、浅間浦から上だね。石川先生が生きておいでなら、手を貸してくださる。そうだね。石川先生のところちょっと行きたいね。でも、ここら辺。ああ、一応移動ができるのか。飛び道具の5分。ああ、なるほどね。ああ、ファストトラベルあるのか。そしたら、ちょっとこっちの方も行きたいんで、次回は多分、道すがら、行く感じにしよっかな。はい、ということで、今回はここまでとなります。まあ、なかなか大変だったね。隠密するにはちょっとまだ足りないかな。まあでも背後うまく取ってブスブスさせばどうにかなると思うんで、また頑張っていきたいと思います。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあ、またな。